脱線で。全部やらて大丈夫かさ。ハウス料理やらせていきまーす。ラーメンも。どうぞ、私の前からお並びください。こちら最高にこちらです。はい、このようにして1人がですね、ボールコントロールを確実にできるようになってきて、初めて、2人組っていう風に今度なっていくんですけども、じゃあ2人組を、見せてください。キャッチボールと同じですね、野球や何でも。